風船愛好会です。今回はですね、これね、リスさんですね、いきたいと思います。まずはこう大事なここからですね。それでここはまあこういうのがあればね、こういうの使ってくださいね。で、抜いてってよーしょ。で、この時にこっち側に空気があんま入ってないですから、しっかりこっちをですね膨らませて、こっち伸びますから、こんなふうにこっちに栄養を膨らませてくださいね。こうまん丸く、それでしっかり結んで、それと先にですね、この目のところの準備をしておきましょう。こういう切れ端があればいいですね。まあこんなには入れませんけどね。リスさんはですね、結構目大きい方がいいんで、これぐらいですかね。それでこれで潰しますんで、こういう感じですね。それでピンチツイストしますから、これでここと最初で結んでいきましょう。よっ。大きさがちょっと違うかな。真ん中から分けましょう。これぐらいですね。ああ、しっかり結んでですね、余分は切っておきましょう。でこれをですね、真ん中からこういうふうにしますからね。はい、ああ、折っちゃいました。さて、それではまずですね、これ膨らませましょう。ここの部分はですね、結構ひねりますんで、そんなに入れなくてもいいですね。これぐらい。はい、15センチぐらいですかね。で、先ほどのこの黒と一緒に結び合わせておきましょう。こういうことですね。で、余分は切っておきましょう。こういうことですね。うわ、電話が来ちゃいました。小休止。いやー、電話がかかってきてしまいました。中断再開。ここまででしたね。で、こうですよね。で、この白、まあこれぐらいあればいいかなと。20センチぐらいですね。よいしょ。で、こういうふうになりますね。まずはここの部分ですよね。こういうふうになる。で、こちらが先っちょですので、ここを絡めまして、こういう感じですね。それで、後ろに戻って、
長さが違う。こうですね。で、ここは安定するようにですね、ここの段階で結んでおきましょう。結ばなくてもいいか。このまんまでいいですね。それで、こういう感じになるんですが、こうですね。これは上から出た方がいいですね。こういう感じになるんですが、こうですね。もう少し、これぐらいかな。こうですね。ですので、これよりちょっと長めにしていただいて、耳に行きますね。耳。うさぎさんじゃないんで、あんまり長くない耳で、こうですね。で、練って、これで、ここでですね、ちょっと長さが違いますね。これぐらいですかね。それで、ちょっと空気を抜いた紐を作って、ピンチツイストを作る。こうですね。こういうことです。それで、後頭部を作って、後頭部は耳と同じぐらいですね。それで耳に絡めて、よっ、それで、ピンチツイストに戻ります。こういうことですね。わかりますかね。はい。それで、これを白をこのピンチツイストに絡めます。こういうことですね。それでここにお目目がはまりますね。こういう感じですね。それで、こうですね。で、このお腹の部分と背中の部分ですね。それで、背中の部分は、あんまり長くても変なんでね。これぐらいですかね。これぐらい。10センチぐらいですかね。10センチちょっとあります。12センチぐらいですかね。これピンチツイストを作っておきます。あ、失礼しました。間違い。はい、大変失礼しました。お手手が抜けてましたね。はい、丸を作ります、丸を。で、ピンチツイストを作ります。大変失礼しました。これで、手ですね。これぐらい。ここにこう入るぐらいですから、あら、足んなくなりましたね。まあいいか。手。
手で終わっちゃいましたね。まあいいか。はい。それでは手で終わっちゃいましたんで、本当はここまでいけるんですけど、ここからこういうふうにいきましょうね。はい。さて、これあんまりひねるところがないんで、いっぱい入れても大丈夫ですね。8センチぐらいのところですかね。はい。これを先ほどのここのピンチツイストに絡めます。ね、これはもう切っちゃいましょうね。いらないので。結んでおきましょう。はい。それで、ですね。あんまり長くてもおかしいんで、これぐらいですかね。はい。10センチぐらいですね。それでピンチツイストを作ります。それで上に戻って、この先ほどこのピンチツイスト絡めて、それで耳よりですね、ちょっと長いぐらい、これぐらいですかね。ちょっと反らせるんで、これぐらいので折り返します。で、もうこれはいらないので、できます。はい。で、まあ、絡めて。さて、それでは、お腹ですね。これで、こうなったり、こうなったりしますんで、まあちょっとね、前かがみにしてあげようかなと思いますので、それぐらいの長さで、こうですね、決めて、その前に、そうだ、足をこれ作ってきますね。失礼しました。まあ後で作ってもいいんですが、これぐらい12センチぐらいですかね。はい。まずピンチツイストを作ります、それでこれぐらいかな。6センチぐらいですかね。で戻ります。これがまあ足ですよね。それで次にここに行ってここに行きますからね。これぐらいですかね。もうちょっと小さくてもいいかな。これぐらいかな。そうですね。で小さい3センチぐらいの丸を作って、これをここに押し込みます。
から出るようにですね。こういう感じです。で、これが、こういう風になるんですね。で、もう、これがここにパカッと、お腹の中にはまりますんで、それぐらいのスペースを取ってあげて、で今度はここから作るんですね。でそれで、丸を、外れちゃいましたね。よっ。で、これを押し込む。こうですね。それでピンチツイストを作って、でここの部分を作ります。ちょっと小さいですね。よっ。こういう感じですね。ここにお腹が来ます。さっきの外して、ここにここにはめるわけですね。で、はめて、で、これ切ってしまいます。はい。ということで、これを少しですね、沿わせます。あっと。よいしょ。はい。これで大体できましたね。一応リスさんとしてはこういう感じなんですけどね。これにちょっとね、どんぐりっていうんですかね、を持たせるとまあいいと。何色でもいいですけどね。これ先っちょを使いますんで、こればっかしは先っちょがないとダメですので、こうやってですね、ここを使います。あんまり大きくてもね変なんで、こういう感じでこういうことですね。で結んではめるだけですので、これは切ってしまいますね。
それでよいしょ、お手手のここのところにはめるだけです。この結び目をこう下に持ってきて、それで止まります。こういう感じですね。これはちゃんとこういうふうに自立しますので、飾っておけます。ということで、はい、リスさんの完成。風船愛好会でした。またお会いしましょう。